はい、どうも、妖怪三国志国取り図今回もやっていきます。今回はねちょっと日付変わっちゃったんですが、スイート州超アップがありますね。暴走輪廻のね、超出現率超アップガシャやりたいと思います。暴走輪廻ねすごいよねただどうなんだろうね、これ超睡眠なんていうの、取り付く超睡眠はどうでしょうね、今後出てくるのか。あれ犬神が超睡眠はあれ必殺技なんだっけ。それによっそれどうなんだろうね、輪廻のあのなんだっけ、前の取り付くがカゴか、カゴは割と出てこなかったよねしばらくね。そんで今やもうかなりボベベベベって出てきたんだけど、どうなんだろうね暴走輪廻は、暴走輪廻はっていうか超睡眠は、今後どうなんでしょうね、出てくるのか分からんまあでも超優秀だよね、雷イベント早く来てほしいって感じかな。そしてカントツさん、カントツさん、私はカントツさんの方が使いやすいかな。うすらかげ風、私ミストシャドウ鍛えてますけどね。カントツさんも今後うすらかげイベントで役に立ちそうですね。味方全体に揚力攻撃速度アップね。スコアタ、スコアタでいいのかな。スコアタでうすらかげ風苦手な妖怪来たらドンピシャって感じだけど、まあって感じだけどね。風のダメージアップもいいね。プリッチポカポカダメージアップもいい。カントツさんでも全然悪くないと思うけどね。これでも全員妖怪、光栄妖怪だよね。揚力高いしな。いいんじゃないでしょうか。あれちなみに暴走輪廻が揚力ナンバーワンだけど、カントツさんも1259だから全然いいよね。ブリッジポカポカ 50% って結構いいよな。超サボり打ち消しあるし、必殺技超サボりか。そして何気にね、掘り出し物だったのが着物師先生じゃなくて幻突院長ね。使ってたら分かるけど、いいよね。揚力命中アップで取り付くね。そして必殺が回復、揚力アップ、命中アップ。そして容器ゲージまでつけてくれたっていうね。これはなんか、かなり、よくある S ランクの当たりってやつですよね。はい。着物師先生、とても、着物師先生、なんで着物師先生って言っちゃうんだろうな。とても役に立ってくれました。はい、じゃあガシャやっていきましょう。なんかあったっけなぁ。ホワイトデーキャンペーン。もうすぐ終わりですね。あ、そうだ、討伐戦。大当たりなんのか、ちょっとやっちまったのかわかんないけど。セッション49、今金貨アップ中ですね。せっかく6枚あるけど。まあいいや。実はまあ大当たりと言っていいのかわかんないけど。これちょっとまた別途やりましょう。なんかいいや。あとごめん、マシュマロは14万か、難しいね。20万貯めたら小生コーンと交換できるけどね。さあ一応前回まあプニプニもね2次カプセル始まりましたが、前回レインボーが2つ出て、悲願のヤシャエンマゲットという、そしてなんだっけ、不動明天が出たんだっけな、という感じでしたけど、いやリンネなんどんぐらい回すか迷うな。もう前回調整出ちゃったから、もう望みがないよなあんまり。20連にしようかな。前回も20連して、
じゃあ20連いきましょう。これ単発で回した方がいいのかな。あんまり期待してない。私夏目ちゃん系じゃなきゃ当たんないんだよな。おう、そろそろダークコマーね、今回チップス大量にストックできそうなんでいい感じですよね。さあ、あがん、コーン変化、コーン変化してる。コーン変化ですね。C ランク妖怪とかはね、次はハイスコアチャレンジじゃないので、コーン変化しちゃいます。でもこいつら、ハイスコアチャレンジでね、結構、役に立つけどね。勇ましいレベル10。クリティカル。さあ行きましょう。もう10連やるか。もう私リンネとかね全然縁がないからな。お、さあこれで茶色っぽいやつが来れば OK。 あー来なかった。レインボー系だったんで金ですねこれは。さすがに私もこの正月と前回で覚えましたよ、小生は。まあでも金からね出ることもあるんで。あれ金が出てこない。いやーでもなー、おお、これが金でした。なんか紹介状会社に最近なりつつありますね金色だったからあれだけかな。はい、まあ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 いいでしょう。ちょっと30連にしちゃいましょうかね。ちょっとやっぱいけるとこまで行ってみよう。でも次から次へと強い妖怪出てくるからな、なんか無駄のような気もしますが。茶色、あ、来ちゃった。小生ですね。茶色でした湖は。いやーなんか最近あちょっと来たんじゃない、これは来たんじゃない、来たんじゃない、来たんじゃない。さあどっちでしょうね。まさかまさかまさかね。頼むよ、飛び立ち来い。よっしゃ、私こういうのやってたの久しぶりです。今回でも50連引いて3個虹が出たっていうのはすごいね、前半と。あ、そっか、今暴走輪廻超アップ、あ、でも違うな。やりました。ただ私に使いこなせるかわからないのと、討伐戦はもう終わりです肝なし先生、肝なし先生じゃない、幻突委員長やった。幻突委員長もレベル、ちょっとちょっとちょっとお客さん 0.6% できました。ただね、もうさっきも言った通り討伐戦はもう終わりです。ただね、超睡眠できたんで、はいもう終わりで、最終日に、最終日連日にゲットしてもっていう感じはありますが、でもやりましたね。はい、今回で閻魔族が3体もゲットできちゃいましたね。うん、敵全体雷属性見えたよね。ちょっとこっちで見た方がいいかな。いやーこれ朝だからテンション低めですが
いや嬉しいっすよ、めっちゃ。永遠に暴れ苦しみなさい。2238の妖力全部4桁、戦力1万か。カントッツは2099なんて、妖力の伸びがちょっとあれですね。7秒20、苦手なし。カントッツさん苦手氷、まあ風は苦手氷だよね。ゲットしてしまいましたね。ちょっと待って、マイルは、なんかパニクってますね朝から。暴走輪ね、18000、5000じゃなんともなんない。小成功はあと10連か、そんな余裕はない。はい、これどうなんでしょう。小成功ぶっ込んでいいですかね。どうですか、もうぶっ込んじゃいますよ、ぶっ込んじゃいます。待てって言われても遅いっす、ぶっ込んじゃいますよ。いや、ぶっ込む必要なかったかもしれない。はい、いやー、やっちまいましたね。これは小成功なくなっちゃったね。いいんです。いやー、レベルが上げらんないけど、ちょうどねえな。ただまあ、戦力は計り知れずいくはずなんで、はい、これじゃいかねえな。まあ60、まあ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 、8400だっけね、いくんじゃねえかなと。おせえよ、もうどうしたらいいんだろう。これ防衛やりますね。1206、6000だね、ちょっとずつで6000だから、まあ6200ぐらいにいけるのかなと思います。ああ、使っちゃったぜ、小成功。はい、ということで、無事、もうあとセッション50しかありませんが、ゲットしました。一応ね、大当たりなのか、大外れなのか分かりませんが、もう私の右上の宝珠見てくれれば、ちょっと討伐戦の歴戦が見れると思うんですけどね。ちょっとこれ使いこなしたい。今回でも本当、エンマ3体ゲットできて、もうすぐだと思うんだよね。暴走輪廻ね、もうすぐ。暴走じゃねえや。暴走輪廻ってどうなんだろう。妖怪学園 Y って暴走魔天空なき出たけど、暴走輪廻出てくんのかな。7000まで来ましたね、一気に。わーおーって感じで。いやー、なんかもう、パニクってますよ。一気に来ましたね。いや、早まったかもしれないね。はい、という感じで、ちょっと超、まあいいや。はい、なんかなかなかあれだけど、はい、まあ最後ね、50セッション31時間あるんで、31時間輪廻をね、楽しんで、防衛もね、レベル上げて入れたいと思います。はい、じゃあ今回超アップガシャでした。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではね。なんだよ、ちょっとなんかパニクってるよ。妖力が1位なのね、ダッキさん。魔王恋いいな。魔王恋おすすめした方がいいかな。魔王恋育てた方がいいね。これ何気に武士王もんだよね。武士王3位だもんね。魔天空なき、あれか。はい、次はランクアップですね。はい、ランクアップ楽しみにしたいと思います。すいません。それではまたお会いしましょう。さよなら。バイバイ。
やっちゃった、小成婚。もうこれは小成婚を復活させよう。宇田はこっちのこれだね。いやー、びっくりした、びっくりしたよ。